皆さんこんにちは。ユニコーンオーバーロード、今日も続きをやっていきたいと思います。前回ですね、バストリアスの方を、クリアしまして、今日からですね、新しい大陸に入っていきたいと思います。で、新しい大陸っていうのがこちらのアルビオンですかね。はい、こちらの方の大陸になります。で、新たなですね、メインクエストもありますので、まずそちらの方を見ていきましょうかね。三角ボタンですね、クエストリスト表示ということで、これかな、包囲の騎士っていうのかな。はい、アルビオン峡谷はゼノイラ帝国に降伏しつつ、パレビア聖教による自治が許されていると。聖教の教皇を父に持つスカーレットの困惑を抱え、解放軍は首都攻略のための拠点構築を目指すということですね。おそらくね、スカーレットのふるさとがこのアルビオンなんじゃないかなと思いますね。で、そこの本拠地を攻めるための準備をするということなんでしょうかね。はい。で、ですね、確かね、この辺りに一回行ってるんですよね。で、ここに行くためには、確かこちらの港町ですね、こちらの方から船で渡ったんだと思うので、ちょっとそのルートで行ってみたいと思います。はい、こちらの方が港町ですね。ルノケイユという町かな。はい、で、ここから船に乗って、アルビオン、南海岸ですね。はい、こちらがそうですね。これでアルビオンの大陸に入るということでやっていきましょうか。ここは一回見たんだっけかな。これまた石板があるっぽいですね。はい、これは確か何か手記を見つけないとダメなので、それを探さないといけないですね。早速敵がたくさんいる。あー、でもそんな強くないね。ちょっとアイテムがあちらこちらに落ちてますので、それを拾っていくか。あ、こういうところにもね、隠しアイテムみたいなやつ。あ、これあれじゃない、石板のやつじゃない。あ、今回エラー早く手に入ったね、これね。あ、これで石板を回れますね。まあ、これは最後でいいかな。あれ、アルビオン地方の石板、また石板巡りですね。はい、これも楽勝ですね。まあ、強いですからね、アレン一体。はい、どんどん行きましょうね。あんまりこっち行くとあれだね。あ、ここがあれかな、城塞都市ペイズトン。守っているのは天翼騎士。あ、話せば通してくれるって。なるほど。待たれよ。君たちはゼノイラ軍ではないな。武装した集団を通すことはできぬ。何者か。コルニア解放軍、アレインだ。我々はゼノイラの支配から世界を解放するために戦っている。我々と戦う必要はないはずだ。協力してほしい。
なるほど、君たちの素性は分かった。だが思い違いがあるようだな。アルビオンはゼノイラの軍門に下った。今やここはゼノイラ領だ。そして誰も解放など望んでいない。なんだって。アレイン殿、戦いを望まぬというなら今回は見なかったことにしよう。だが次またここへ踏み入るならば容赦はしない。光れよ。アレイン様、石膏が戻りました。町の様子ですがかなり荒れているようです。どの家も金目のものはおろか、まともな食い物すら見当たらない。相当ギリギリの生活だぜ。徹底した徴収によりかろうじて命をつなぐ程度の物資しかなく、飢えと寒さに倒れた者は死を待つのみ。民衆は解放を望んでいるようです。どういうことだ。先ほどの騎士と言い分がまるで違う。しかし嘘でごまかしているようにも見えなかったが、何か事情でもあるのでしょうか。いずれにせよ困窮する民を見捨ててはおけない。なんか仲間になりそうな感じですけどね。なるほど。よっしゃ、天のかけら。こっち側にも、あ、こっち側にもなんかあるね。ああ、町の解放戦か。なるほど。レベルは31。こちらが34、こっちの方が強いんだ。じゃあ先こっちありましょうか。はい、じゃあ31の方からまずやって、ちょっとどんな感じか。この天翼騎士が結構たくさん出てくるみたいですね。やっぱり狭いですね、町解放戦なんで。あ、ここに地雷があるな。ここを食らうの結構辛いんで、まあここはもうあれでいきましょうかね、飛行部隊で全部いきましょう。クラウディア隊、出撃よ。アレイン隊は出さないでいけるかな。ヒルダ隊、出撃するぞ。そうだね、いけるか。いけるね。よし、じゃあ、あとはセレスト隊か。3部隊いきましょう。もういきなりここを目指しましょうかね。了解。はい、行こう。なんかやりやがったな。相手になろう。負けば覚悟なさい。まあ、余裕ですね。来い。ヒルダ隊で行こうか。まあ最初なんでちょっと行きましょうかね。ああ、これがきついんだよな。さあ始めましょう。しまった。いいよ。焼き尽くせ。ちょっと早送りで直すぞ。畳みかける。この後ろ公園守ってる人たちが天翼騎士、まあ天使のなんか部類になるんですかね。よいしょ。使命を果たすぞ。こんなのはどうだ。
ますよ。かかったな。これで大丈夫。それ灰にも次に備えよ。共に戦い抜くのだ。スラルク相手にならんな。よし、ナイス。私の勝ちだ。よし、この場から退去だ。なんかいろいろやってきますね。さすが天翼騎士だ。任せて。お、隠れてた。相手になろう。では誰で行きましょうか。この子も緊張している。うわ、セレスト隊勝てないんだ。いやー、私の出番よ。来い、覚悟なさい。あ、じゃあクラウディア隊で行きましょうか。あ、クラウディア隊が一番強いでしょ。観念しろ。せいや、無駄よ。よいしょ。ひざまずけ。まあサンドストームやっとけば、もう備えは満足だ。攻撃してこれない。倒してくれ。シャラクセ、熱いのいくよ。どんどん行くぜ。でやれや。はい、行かないぜ。悩まない。攻め時だぞ。あれだよね、直すぞ。回復します。悩まない。今サンドストーンが一番強いっていうのに、まあ、まあ前に次も負けない。はい、じゃあ行きましょう。あれ、一人なんか止まってるな。任せて。覚悟する。あ、一撃じゃ倒せないんだね。覚悟なさい。相手になろう。あー、そうか。成敗します。任せて。来い、すぐに仕留めます。あ、まあセレスト隊一回も戦ってないんで、ちょっとセレスト隊で行きましょうか。これアシストフィールが打ってほしいな。結構ノーシュートが出ると結構きつい。よいしょ、よいしょ。見るがよい。まずいな。結構防御力あるね。まずいな。我に近づくしか与えられない。危ねえ。砕けよ。頼むよ。頑張って。まだ死にたいの。見てなさい。まずい。やっちゃって。今のこれやらなくていいの。浄化するわ。これガードする必要ないの。スキャリ狙いはせない。これ行くぞ。それ、慎重に行きましょう。頑張って。やっつけろ。よっしゃ。こしゃく見るがよい。力。いや、すごいね。なんかガードされるとほとんどダメージが入らない。足手まといにはなりませんよ。よし、まあまあいいでしょう。よし、もうちょい行こう。一人止まっちゃってるからさ。私の出番よ。覚悟する。どうしようかな。負けませんよ。任せて。これも最後だよね。じゃあとどめを刺すのはヒルダ隊にしようかな。ヒルダ隊で行きましょうか。ちょっとまああれだけど、まあいいでしょう。精霊よ。ああ、これ結構辛い。元気を出さないと割り込みます。いいよ、やっちゃって。トリア、うわー、死んだ。刺激だ。燃え尽きろ。相手になるわ。あれ、ガードできない。見るがよい。はぁ、私も行こう。防衛部隊のガードをちょっとやりたいよね。相手になるわ。見せてやろう、押し通り。こんなのはどうだ。ガードがないと結構辛いな。任せよ。頑張りましょう。受け切れるくらい。死んだ。そこは食らうがいい。行くぞ。天翼騎士も強いね。スラルク、やっぱ盾持ってるから当然の結果だ。まあまあ、勝ちは勝ちだ。もう200超えてるね。そうか。まあもう一部隊いけるね。よし、これでもあれだね、
町解放したけど、屋根の開いた町、まあ、納品でしょうね。納品がないよね、やっぱりね。武器屋さん、なんか。どうもどうも、ゆっくりご覧になってください。なんだこれ、なんて読むんだこれ。毒を増やす、付与する。え、物理威力が150だって、結構強いねこれ。靴の盾。あ、これ攻撃を大ガードで防ぐ、だってこれいいじゃん。エンディランスガード、悪くない。ちょっとまた後で何かお気に召しましょう。じゃあこれいきましょうかね。レベル34、ちょっとレベルは高いですが、まあいけるでしょう。いけるね。地上戦で行きましょう。あれ引退、あれ引退、こっちか。よし行こう。それと、暗い部隊出撃いたします。やってみせます。これで倒せる。あ、倒せる。こいつはどう出るべきか。あー、これ倒せないんだ。強いね。どういたしましょう。あ、これで行けるね。あ、これ逆だったかな。考えるんだ。あ、これ逆だね。いい、よし、こういこう。やってみせます。任せてください。で、あと1部隊は一応航空部隊を出しとこうかね。クラウディア隊。出撃よ。準備万端よ。あ、いけるいける。よしよし。了解よ。よし、これでまず3部隊を片付けよう。覚悟なさい。はい、まあ、戦闘見ましょうかね。しばる、ジョリア。ひざまずけ。はい、サムストーム。忠義を示せ。倒してきな。いいよ。燃えなさい。いいよ。クソが。いいよ。燃えな。倒してくれ。よいしょー。強い。すごいね。回復を。勝ったわ。もっと活躍できるさ。撃破したわ。そしたら待ちわびたわよ。こっち側も何もないね。ここ行こうか。移動するわ。よし、もうちょい行こう。相手になろう。はい、あ、そうそう、このはい、これ観念しろ。あら、おっと、強い。なんとかなった。これちょっとね、スキルをちょっとね変えたんですよ。これ障害障害になった。皆を守れる騎士となろう。うん、この強くなったかも。また少し強くなりました。ちょっと作戦を変えたりしたんで、ちょっとそれまあいいや、後で行きましょう。まだ戦えるでしょう。じゃあこっち行きましょう。行きましょう。よし、行こう。好きにはさせない。お先に。このクイックキャストってやつじゃないか。はぁ、いいね。はい、強い。はい、オッケー。アーマリア加えました。どう出るべきか。よし、これで全員で行きましょうか。もう一個ある。あ、でももう一枚、まあ、ちょっと残しておきましょう。あれ、これいけないんだ。なるほど。嘘でしょ。任せて。マジやばいね、これいけないんだ。
悟はできているようだな。こちらも本気で行かせてもらうぞ。縛れ。これはどうかな。狙い通りだ。お見通しだ。倒してきな。下がるのだ。やっぱ強いね、前衛の人。観念しろ。また空飛んでるから我らに勝利を返してやろう。報いだ。許さん。俺が相手だ。ここは私が。燃えろ。そう思い通りにさせる。舞台が強いんかなこれ。私が。次で決めてきたよ。吹き飛ぶ。舞台がいれば結構さあ打ってこい。勝てるのか。我に加護。危ない。攻め時だぞ。下がるのだ。縛れ。せいや。大丈夫ですか。備えは盤石だ。どっちだ。ここは私が。五百なら、私が倒れては。あ、やった。やっつけた。やっつけたけど、次まだいっぱいいるね。支えよう。受けてみよう。させん。どう。盾とならん。回復しよう。備えよう。あれ。これがちょっとなんかあれだね。ヒットポイントはまだ大丈夫だね。よし、まだいける。ちょっともう一部隊出しとこうか。なんかちょっと危うくなってきた。昼だ隊出しとこう。出撃するぞ。指示を頼む。なんかここに縄文があるっぽくて、その縄文を、突破できないですね。なんかそうだね。でぶつかっているとなんかちょっと私の出番よ。あ、これはもう一回、まあいいや、出しましょう。ひざまずけ。抜くいで。天狗騎士の前衛の人が強い。倒してきな。俺が相手だ。来なさい。いつでも気なくなだよ。これ使える仲間になれ。仲間になってくれないかな。もらった。まずい。お見通しだ。どうだ。させん。こっちだ。燃えろ。決めます。させない。まだ待っていい。そこよ。守りの力を。あら、倒してくれ。やらせ。投げる。はっ。覚悟して。とりゃ忠義を示せ。あった。守ってみせよ。まだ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 。どうしよう。おのれ。どうだ。まだ戦えるわ。まあまあ、あと1いけますよね。あと1回攻撃できるんで大丈夫でしょう。任せて。よし、オッケー。ひざまずけ。許さん。攻め時だぞ。やろう。よいしょ。いつでも来なさい。観念しろ。備えは盤石だ。えいや。よしない。やった。いいね。もっと頼っていいのよ。よりお役に立てそうで。少しは強くなった。この力が圧をつぐ。レベルが上がったんでまた強くなります。ダメ、動けない。仲間にならないかな。あの人強そうだったからな。見事だ、アレイン殿。なぜ誰も解放を望んでいないなどと偽ったんだ。偽りではない。かつてゼノイラが我が国を蹂躙した時、私は徹底的に
交戦し最後の一人となろうと戦う覚悟だった。民たちも神聖なる土地を守るため命を賭して耐え抜くと誓ってくれた。だが牢城が半年一年と続くと苦しみに耐えかねた民たちは私の息子をさらい私に降伏を強要した。まさかそんな。そしてセノイラに言われるがまま息子を殺して差し出した服従の証として。なんてこと。私は処刑を覚悟していたがゼノイラはそのまま私に統治を任せた。私の怒りと絶望を利用したのだろう。恐ろしい奴らだ。私は民が選んだ通りにした。そう、彼らが選んだのは服従。思い出した。フォドキア様、私小さい頃にあなたにお会いしたことがあるわ。ご子息とも一緒に遊んだことがある。あの時のあなたはとてもまっすぐで温かくて、ものもわからぬ子供の私たちに領主のあるべき姿を熱心に語ってくださった。そうか、あなたは美しくなられた。息子のもとへ行く時が来たようだ。それは助けるやろ。これフォドキア殿、死ぬのはまだ早い。スカレット、どうなった？どうなった今。やった、フォドキアが解放軍に加入しました。やった、これは大きい。こいつなんかすげえ強そうやったもんな。フェザーシールド、魔法に強いクラスだって。いや魔法だけじゃないんじゃないかな。ゆっくりご覧になってください。追撃スキルプラス20、トリプルブレイク、敵3体に攻撃する、対象の物理攻撃力マイナス50、魔法攻撃力マイナス50、半減するってことか。聖職者のプロテクション、一度だけ味方一列のダメージを 50% 軽減。あ、 PP プラス1だ。これいいね。 PP プラス1、これちょっと買おうか。お金足りるか。足
ありがとうございます。これね、総称石のペンダント、え、総称石のペンダント売ってる、ラッキー、ありがとうございます。で、これ国鳥の墓飾り、これもいいね。あ、お金が足りない、お金が足りないようですね。お金が足りない、どうしよう。うわ、ここなんかすげえ良さそうなやつがある。うわ、UI が売ってるもん。うわー、ちょっとお金貯めないとこれ。いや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 。何かお気に召す。あ、守備兵は置けないのかな。ああ、そうか。納品しないと置けないんだよ。ちょっと見て回ろうか。他もね。ここでちょっといろんなものを。アイテムを拾って回らないと無理っぽいんで、ここにもあるよ。あっちが解放線。あ、ここにもなんかいるね。ちょっと行ってみましょうか。あ、鳥でね。魔法陣がある。あ、これあれですね、練習用のやつですね。練習のやつはまあ収録外でやっときますね。あ、レベル34、結構強い。強いね。またバリケードあるな、これ。バリケードあるとさ、行きにくいんだよな。これは一気に航空部隊でやっつけるしかないよね。ヒルだ。出撃するぞ。セレスト。出陣します。まあまずはこいつからやっつけいこう。ひとっ飛びだ。私の出番よ。セーブ。覚悟する。覚悟なさい。31、相手になろう。そばいいか。おい、アシストが好きにはさせない。先手を打つわ。はい、安いわね。やったぞ。見とけよ、追撃する。一網打尽よ。よいしょ、決めてやる。大丈夫ですか？負ける気もしないな。コルニア王家の地、執念が。これからも期待しててね。まずはこいつをつけに行こう。私の出番よ。オッケー。
ひざまずけ。とりゃ縛る。忠義を示せ。倒してきな。観念しろ。来やがれ。あっついの行くよ。守りは任せろ。倒してくれ。来かよ。ひざまずけ。せいや、我らに勝利を。よし、ほらよ、回復します。いいね、最後の回復、素晴らしい。次も負けない。これでもこいつはつけたら準備万端よ。行くわ。来い。覚悟なさい。覚悟しろ。任せて。すぐに仕留めます。私の出番よ。成敗します。セレスト隊で行きたいんだけど、セレスト隊では相手になろう。任せて。覚悟しろ。セレスト隊で行きたいけど、ちょっとセレスト隊じゃ全滅できない。精霊よ、一息ついて。回復するわ。回復よ。スラムやかかったね。お返しよ。回復するわ。逃げ場はないわ。よし、畳みかける。使命を果たすぞ、成敗。行くぞ。終わりだ。回復よ。癒します。燃え尽きろ。共に戦い抜くのだ。食らうがいい。身の頃を知れ。バランスやかい。この力で敵を制してみせよう。もっと癒していきますよ。私の勝ちだ。そしたら役に立てるよ。頑張ります。目標確認。私が行こう。了解。覚悟なさい。負けませんよ。一回やりたいね。動きを縛ります。でやっ、小賢しい。お願い。いけ。こうするわ。反撃だぜ。これはどうする。お返しだ。応急手当よ。それ頑張って。いけ。これで。よし、いい子ね。相手になろう。任せて。すぐに仕留めます。ちょっとセレスト隊で行きたいけど、覚悟する。回復もしたいね。回復の方が先だ。先手を打つわ。灰になれ。一網打尽よ。俺が強いんだよね。大丈夫ですか。負ける気がしないな。当然の結果だ。じゃあもうあとは全員で行きます。あ、また一人出てきたな。成敗します。相手になろう。厄介なやつが出てきた。私の出番よ。これで行こう。縛れ。とりゃひざまずけ。備えは盤石だ。攻め時だぞ。燃えろ。お返しだ。かかったな。それ。まだやれます。強いね。倒してくれ。もうそうだ。もうぜ。備えよう。まだ戦えるわ。余裕だったわ。でもじゃあ行こうか。任せて。あ、一撃で勝てるね。覚悟しろ。悪い予感がします。覚悟なさい。終わってよか。観念しろ。せいや、縛れ。我らに勝利を。攻め時だぞ。観念しろ。
か。燃え上がれ。やってくれ、反撃だ。かかった。え、死んだ。マジか。倒してきな。よくないからな。忠義を示せ。避けるちょっとスキル出せなかった。やった。ルドルフ報酬も弾んでもらいたいね。あれがあると勝利にまた近づいたわ。死ぬ確率もだいぶ減るんでしょうか。撃破したわ。ナイス。あれが雇用できんじゃない？ほら結構でもあれだね。ちょっともう守備兵だけなんであまりレベル高くなくていいんだよね。ちょっとユニット拡充だけやっときましょうか。で今勲章が400になったのでもうこれ全部マックスにできるんですよ。これを、今編成、編成人数が4なんですけどこれを5に、はい、OK でここもいけますね。これも5にしましょう。これで全てマックスになったんでこれでもう部隊は、最強部隊になったということなんでしょうね。はい、そしてちょっとマップ見ましょうか。ここね、あ、ここがあれだね。バウドリーナ教会が1個残ったね。これちょっと最後やります。あれこれこれ、あ、これをクリアしたらいけんのか。これクリアしますか。またこれがあるから航空部隊で行った方がいいでしょうね。これブラウディやったらいい。セレスト隊出陣します。それと、ヒルダ隊よし、これで行こう。出撃するぞ。んー、これね結構これアシスト入りそうですね。かな、海の上で戦う。さあ行くか。ひとっ飛びだ。アシストが入らないところまで行きたいよね。ここから離れて。なんかやられたね。私に任せてください。空から向かいます。相手になろう。あ、ここアシスト入ってこない。すぐに仕留めます。覚悟する。回復しよう。焼き尽くせ。休もうぜ。私も行こう。倒れるなよ。ぜい。思いっきりこれ天使部隊やからな。ただ重いのが強いんだよ。相手にならんな。この調子で行こう。指示を頼む。こいつをやっつけたいね。から行ってこう行こうか。了解。でクラウディア隊を待ちわびたわよ。ここまで来たいけどちょっときついよね。どうしようかしら。
お役に立てるよう頑張ります。同じルートを取ろうか。行きます。任せて。成敗します。あ、セレスターでもやっつけれるね。これ行こうか。私の出番よ。すぐに仕留めます。これでどうです。そりゃよし、よいしょすごい。まあ馬に強いですからね、セレスト。息ぴったりです。よし、ナイス。やりました。これでもうちょい行こうか。めちゃくちゃ来てるね。でもね、アシストが1杯、まあでも大丈夫。縛る、せいや。ひざまずけ。なんだストーン強い。我らに勝利を。倒してくれ。よし、守ってあげる。燃え。でもあれだね、バリケードをしてきな。敵は炭火で行くんだね。あらや、回復を。それはどうなの。勝った。向きはあんの。また強くなっちゃった。次も負けない。この地雷にも触れないで来れんだね、これね。何から始めるの。それは卑怯ではないのか。了解よ。覚悟なさい。あ、いける。まだ足入ってくる。観念しろ。とりゃ縛る。備えは盤石だ。攻め時だぞ。よいしょ。あっちに行くよ。それ。あ、回復しよう。回復します。精進しろ。悪くない。もうちょっとあれだね、レベルの低いやつ出そうか。ちょっと放射体とかちょっと出す。30、31。放射体出そうか。死体出しとけば僕も出撃する。よし、もうちょい行こう。相手になろう。うわー、アシスト2個入ってくる。マジか。ちょっとアイテム使おうか。アシスト攻撃を打ち消せるアイテムがあるんですよ。これを使いましょう。これかな。味方ユニットがアシスト攻撃を受けなくなる。これ行きましょう。これで余裕の勝利だ。先手を打つわ。燃え尽きろ。追撃する。逃げ場はないわ。しくしょう。見せてやろう。わせるまい。よいしょ。身の程を知れ。当然の結果だ。これでここはなんとか言ってた。私に任せてください。次こいつやな。目標確認。さあ行くか。任せておけ。次の指示は何？来い！ああ、そうか、まだ足裂いてくるのか。いやもう一個使う？まあ、17もあるからな、もう一個使おうか。無駄よ！さあ、始めましょう。あ、全部抜けられた。ほらよ。私も行こう。
耐えろよ。さあ備えよ。一網打尽よ。よし、ナイス。共に戦い抜くのだ。貫く。こんなとこで終わってないよ。おや、怒らせたら行くぞ。はい、終わりだ。よけられた。使命を果たすぞ。食らうがいい。ダメか。そうか、負ける気がしないな。やっつけた今。あ、私の勝ちだ。よし、これでこいつだけになった。よしよし、準備万端よ。行くわ。任せて。僕に挑むなんて、いい度胸だね。勝てるかね。この大死体も少しね、編成変えたりしました。決めなさい。やるじゃん。うわ、走んだ。決めなさい。弱えな、おい。力を任せろ。まだまだ防いでみせる。凍らした方がよかったんですね。こんなのはどう。決まれよ。ブリザードがね、かなり強いんですよ。僕の活躍見てくれた。母さん、やったか、まあ、いい、見てたかな。待ちわびたわよ。いいよ、命令して。一回僕もそれがいいと思う。灰になっても知らないからね。ブリザードが強いからね。これで大丈夫。僕がやるんだ。ねじ伏せろ。そりゃ期待してるわ。決めなさい。受けろ。これ全員じゃなくて、やっちゃって。防衛を、ここは俺が凍らせた方がいい。その程度か。俺作戦変えた方がいいな。こう魔力を乗せる。揺るぎはしない。はあ、こうだ。いいね。オーシャに AP が回復するスキルがあるんですよ。それがすごい強いです。まだ強くなれるようだな。これで褒めてくれるかい。よっしゃ、これで OK。 これで前が開けたんで、準備万端よ。もう移動するわ。オーシャもう一応用済みだね。ここに、ここ行ったらダメだよ。あれや、行ったらダメだよって言ったのに行っちゃったよ。もう何してんのよ。僕が援護するんだ。絶対勝ってよ。ひざまずけ。観念しろ。地雷の方に行くと爆発するんですね。忠義を示せ。結構ダメージ食らうんで絶対行かなくて。燃えろ。あれはね、なんか爆発させるアイテムとか、あとスキルとかもあるんですけど、石がね、たくさんあれば使う。アイテムもね、もったいないんです。アイテム結構高いんですよ。そのようで余裕だったわ。これでいいでしょ。で、押したいはちょっと一旦ここでも、ま、倒れたくはない。うん、よし、これでいこう。あとこいつをやっつけたいね。あと2あるから。覚悟する。よし、一発でいける。アシスト、まあこれはもういいでしょ。アシストプラン対して、プランはね、まあ、結構やったね。援護するわ。強い。痛かったわね。こいつをちょっとね、使ってみたいんだよな。回復するわ。お見通しよ。燃え尽きろ。畳みかける。叶えぜ。させるか。精霊よ、見せてやろう。忘れない。こんなのはどうだ。体に刻め。どこまで強くなる。この力、民のために。
これ以上は飛べんな。お役に立てるよう頑張ります。空から向かいます。私が行こう。スキルでドラグンダイブでいけないかな。の味方にアシスト攻撃先制攻撃を受けなくなるってデュアルシールド、これいいな。これ使ってよかったな。よし、もうちょい動こうか。これで入れ替わりできない。負けません。あ、できる。すぐに仕留めます。でも一回セレストで攻撃して、動きを縛ります。じっとしてなさい。くそ、ひざまずけ。援護するわ。行くぞ。受けなさい。逃さない。あ、ナイス。勘弁して。追い打ちだよ。こうするわ。ナイス。気をつけて。お見通しよ。仕方がないわ。回復するよ。どうしましょうか。目標確認。目標地点だよ。任せて。勝てないの。あ、でもしょうがない。あと1しかないからこれで終わりだ。観念しろ。何しかいないんだね。縛れ。忠義を示せ。倒してカバーすんだ。援護するわ。攻め時だぞ。やらせないよ。二つだ。しちゃうね。ひざまずけ。せいや。私が来たよ。来た。燃え上がれ。それ。一人ぐらい死んでくれ。あ、まだ。回復しよう。大丈夫だろ、さすがに。勝った。休息が必要だわ。セレスト隊でとどめは刺そう。セーブします。出ないんかい。ダイブ使おう。待ちわびたわよ。いけんのかな。ドラグーンダイブ使ってみましょうか。こいつじゃない方がいい。こいつで使おう。さあ行くか。ドラグーンダイブ、これで行こう。これで行ったら攻撃もできるんじゃない。おー、できた。よしよし、相手になろう。やった、これで勝てる。先手を打つわ。燃え尽きろ。一網打尽よ。相手にならんな。飛竜と共に強くなろう。私いいでしょ。少したくましくなりましたか。そうせねば。これで周辺の施設はとりあえず解放できたんじゃないですかね。ちょっとアイテムがなかったりするんで、まだち
よし。まだね、この納品ができないんだけど、あ、ここはいけんのか。またちょっと周辺をね、探索しつつアイテムをね探し出しましょうかね。はい、これでまあ南側はある程度解放できたんじゃないですかね。で、次回こちらのメインクエストの方行きましょうかね。はい、まあいよいよ最終章に入りそうな感じになってきましたね。はい、それではですね、今日はこの辺りでお別れしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回お会いしましょう。さよなら。